昭和26年、平成68年生を迎えております。出発した府中駅から山頂の中松公園までを結ぶ距離が約400メートル。耐久勾配が25度。約4分間の乗車で、またオフレッツ上がっており、前方のケーブルカーが降りてくると同時に、この車両が引き上げられ、登っていく仕組みとなっております。ケーブルカー自体にはエンジンはついておりません。中松公園では、まずは学ぶ動きを楽しんでください。学ばれる男優様の始まりは、天下の滝の下に降りてまいって、中松公園に到着いたします。ケーブルカー到着いたしましたら、進行方向、左側のドアが開きます。降りた先、階段となっております。足元に十分お気をつけください。